ローリングス H O H グラミー。グラミー。ティナさん激レア金目ですよ。金目ですね。おめでとうございます。何今回グラフィック。これすごいね。すごいということで見ていこうかなと思います。はい。ということで、これすごいね。ちょっとアップ、詳細なアップを。花火柄ですね。花火柄、すごいね。で、こっちは？こっちは？うん、キャラクター？ニコちゃん。ニコちゃん。ニコちゃんっていう名前なの？いや、わかんないそれは。ニコニコしてる。ニコニコしてる。すげえ。はいはいはい。あ、そうだそうだ。このものはねしない。こっちのグレーとブラックは花火柄、ブルーとレッドがニコちゃん柄っていう感じで分かれてるね。全部のグローブ、その4色でありますと。これキャッチャー見てここもだよ、街も。ほんとだ、街花火、街花火、街も花火。すごい。じゃあこうやってやった時に見えるんだ、花火が。ピッチャー側に見える。夏感じるね。でこれね、はいはい、合成比較なんだけども、こちらの皮ここだけ違うから硬くてなんか重いんじゃないかって思うでしょ。違います。違います。むしろ天然比較のグローブより軽くなってますと。軽い。どうですか。軽い。めっちゃ軽い。めっちゃ軽い。めっちゃ軽いよ。うん、でも確かにキャッチャーミットも軽い。これがね、なんかスピードシェルって言われるね、軽量の革になってますと。内野用です。内野用です。こちらも内野用。いい、ね、H ウェブとクロスウェブ。このニコちゃんマークのさ、この色とこの色さ、中にいるニコちゃんの色が違うんだね。本当だ。青とピンクになってるね。青とピンク。物一つ一つ違うんだね。この位置がさ、全然違うじゃん。ということは？世界に一つ。おお。その流れで言うと、これオーダーもできません。おお。もう売ってるやつだけだ。そう、今あるこれだけだね。カラー結構使ってるよね、これね。この指でさ、違うカラーです。そうだね。うん。こっちも。本当だ。でこれさ、補給面のこの刻印がさ、かっこいい。こっちのカラーは？ピンク。はい、こちらがオールラウンド用です。オールラウンド。そして外野手用。外野手用もすごい、これ面積でかいから。親指小指が。すごいね。これティナさんどれがいいですか？どのカラーが好きですか？私はこのカラーが好きです。あ、これ。なんかあんまり見ないかなと思って。なかなかないよね、これ。パープル自体少ないし。うん、確かに。いいですよ、これ。このパターンも見たことない。そうね。で、グレーはね、やっぱ最近流行りで。流行りだからね。トレンドだからいいね。で、あとこれね、今年のね、メジャーリーガー。リンドア選手とかもね、このデザインで使ってるという。すごいね。メジャーリーガーがこれ使うってすごい。でもまあ確かにメジャーだからこそっていう感じはあるよね。メジャーリーガーが使ってればね、ほとんどなんか広まるというか。実際これ結構見るからね、SNS。うん。結構やっぱ押してるんじゃないかなって感じだよね。やっぱこれだけド派手なの、まあローリングスがやっぱちょっと頭抜け出てる感じあるよね。攻めてるよね。攻めてる。攻めのローリングス。攻めのローリングス。ということで今回はこちらの HOH グラフィックでした。チャンネル登録、グッドボタンお願いします。お願いします。今回は野球やらの少年野球編。感想コメントもぜひ。インスタグラムでプレゼント企画もやってるので、ぜひチェックお願いします。お願いします。バイバーイ。